はい、こんばんは、佐藤翔吾です。突然始まりましたけどもね、これ僕のですね、増量期の食事のメニューですね、妻が作ってくれてるんですけども、でその食事についてお話ししていきたいなと思います。まあ、僕自分で作ってないので、うまく喋れない可能性の方が高いけれども、ちょっと分かる範囲でお話していきたいなと思いますので、最後までご視聴よろしくお願いします。まあ、1日食事は僕ね、増量期は固形物は4食食べてまして、そのうちの朝昼夕食作りになってます。前にもですね、一度かな、食事のメニューについては皆さんにお届けしたことあったかなと思うんですけども、なんかもう全然オフで食べるものっていうのはあんまり変えてなくてですね、基本も同じメニューをぐるぐる回していくような感じになってます。夕食なんかは結構アレンジしてくれたりとか、食べやすいものをチョイスしてくれたりとか、そういったメニュー作ってもらうこともあるんですけども、基本朝と昼に関してはまあ大体同じ感じですね。同じもの食べてる方が僕も楽なんで、今のところ全くご飯の説明できてないですね。これ結構前なんですよ。なので僕が食べてるはずのご飯なんですけども、ちょっと記憶がマジでないですね。と言ってる間にこうできちゃってるんですけど、これこれね、ブロッコリーね、もう何個食べたよこれ。もういらないですねブロッコリー、ほんまに。そうそう、これは魚かな、焼き魚。魚は必ず1日1食ないしは2食食べるようにしてます。体脂肪を削るのにすごいいいので良質な油ですし、積極的に取るようにしてます。で僕はこれ毎朝食べてる納豆ですね、リクエストしてこうやってネギを、薬味をね、必ず入れてくれます。これヨーグルト、結構このヨーグルトは甘みがあって美味しいですね。これなんや、これ卵白250やったかな、全卵2個を入れて、ちょっと何入れてるか全然わかんないですね。毎日こうやってね、細かい作業やってもらって本当に感謝ですね。僕が朝起きていろいろ用意した後、もう出来上がってるんで、ちょっと油引いてるんですねこれね。でちなみにこの動画は妻がこうカットしてくれて、編集して繋いでくれてってやってます。ちょっとほんまに料理ができないんで、何の説明もできてないんですけど、でこれはもうお弁当ですね。ご飯これね、300やったかな、1回300g の白米、今こうやって鶏のもも肉、一食は鶏もも肉と野菜とご飯とその他もろもろ付け合わせと、もう一個がサバ、焼き魚とご飯と野菜と、なんかこううまくね、うまいことこう足りないものは
取り足したりとか、ちょっと微調整してくれながらやっても、あ、これ卵ですね。これね、あ、かぼちゃ。だんだん思い出してきました。今ちょっと減量してるんでね、この鶏のもも肉が今は胸肉に変わってまして、でかぼちゃとかこういう炭水化物の付け合わせっていうのもなくなってます。要するに美味しいやつがだんだん削られていくっていう感じですね。で米も今は減ってますね。1回あたり 200g、 まあ僕はもう白米でのダイエットなんで白米 200g になってます。彩りがいいですね。これ赤も黄色も緑も全部入ってるんで、今はもう見た目がもう公園みたいな感じのお弁当を食べてるんですけど、朝ごはん、これ夜ご飯ですね。なんか一気に作ってくれてんのか、これは別撮りかな、別撮りやと思いますね。僕が帰ってきてからこう準備してくれてるものやと思いますね。これも彩りがあるとね、なんか食べやすいというか、ドレッシングかな。ん？あ、ニャンズですね。ニャンズが。ご飯。ご飯食べたい言うてます。なんで多分夜夕方5時6時ぐらいに調理してくれてるのかな。これなんや、あ、ん、からし合いみたいな感じかな。こんな感じですね。これにご飯が追加されるはずです、されてるはずです。はい、このような感じで全く説明できてないですけども、オフの食事をちょっと見ていただきました。また減量に関してのメニューも、あの作ってくれてるものをご紹介したいなと思いますので、その際はまたご視聴よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。